立ち上がろうとする君に捧ぐ君への応援が全力注ぐいつかたどり着くその時まで希望を胸に扉開いてゆこうこなす程度の日常をもっとできるはずでしょう騙し自分ごまかさないで半端なぬるい気持ちじゃ諦めもつきやしないたらればな後悔を胸に刻むのなりたいものやりたいこと行きたい場所全部全てビクビクするのもワクワクも自分次第さ、やるかやらないかだけさ燃やすんだ心の炎